入祭書、神よ、あなたが息を送られるとすべては生き、地の表はあなたにされる。父と子と聖霊の皆によってアーメン。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に、また祭と共に、皆さん神聖な町を祝う前に、私たちの犯した罪を認めましょう。全能の神と兄弟の皆さんに告白します。私は思い、言葉、行い、怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使と聖人、そして兄弟の皆さん、罪深い私のために神に祈ってください。全能の神が私たちを憐れみ、罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。アーメン。主を憐れみたまえ。主よ憐れみたまえ。キリスト憐れみたまえ。キリスト憐れみたまえ。主を憐れみたまえ。主よ憐れみたまえ。祈りましょう。全能の神よ、私たちがいつも聖霊の光を求め、言葉と行いをもって身旨を果たすことができるよう導いてください。聖霊の交わりの中であなたと共に世々に支配しておられる御子、私たちの主イエス・キリストによってアーメン。パウロのガラテヤの教会への手紙。ああ、物分かりの悪いガラテヤの人たち、誰があなた方を惑わしたのか。目の前にイエス・キリストが十字架につけられた姿ではっきり示されたではないか。あなた方に一つだけ確かめたい。あなた方が霊を受けたのは律法を行ったからですか、それとも福音を聞いて信じたからですか。あなた方はそれほど物分かりが悪く、霊によって始めたのに肉によって仕上げようとするのですか。あれほどのことを体験したのは無駄だったのですか。無駄であったはずはないでしょうに。あなた方に霊を授け、またあなた方の間で奇跡を行われる方は、あなた方が律法を行ったからそうなさるのでしょうか。それともあなた方が福音を聞いて信じたからですか。どうぞ主を唱えましょう。私たちは神の民、その牧場の群れ。私の民を聞け。私はお前に語る。イスラエルよ、お前を戒めよう。私は神、お前の神。私たちは神の民、その牧場の群れ。苦悩の日に私を呼び求めよう。私はお前を救い、お前は私をたたえる。感謝をさせる人は神をあがめる。正しい道を歩む人を神は確かに救われる。私たちは神の民、その牧場の群れ。アレルヤ、アレルヤ、神を私たちの心を開き、あなたの子が語られることに心を削っててください。アレルヤ、アレルヤ。
主は皆さんと共に、また司祭と共に、ルカによる福音。主に栄光。その時、イエスは弟子たちに言われた。あなた方のうちの誰かに友達がいて、真夜中にその人のところへ行き、次のように言ったとしよう。友よ、パンを3つ貸してください。旅行中の友達が私のところに立ち寄ったが何も出すものがないのです。するとその人は家の中から答えるに違いない。面倒をかけないでください。もう戸は閉めたし、子供たちは私のそばで寝ています。起きてあなたに何かをあげるわけにはいきません。しかし言っておく。その人は友達だからということで起きて何か与えるようなことはなくても、必要に頼めば起きてきて必要なものは何でも与えるであろう。そこで私は言っておく。求めなさい、そうすれば与えられる。探しなさい、そうすれば見つかる。門を叩きなさい、そうすれば開かれる。誰でも求めるものは受け、探すものは見つけ、門を叩く者には開かれる。あなた方の中に魚を欲しがる子供に、魚の代わりに蛇を与える父親がいるだろうか。また卵を欲しがるのにサソリを与える父親がいるだろうか。このようにあなた方は悪いものでありながらも、自分の子供には良いものを与えることを知っている。まして天の父は求める者に聖霊を与えてくださる。キリストに賛美。キリストに賛美。昨日葬儀がありました。そしてまた命の盗撮をしました。また同時に父さん亡くなった、母さん亡くなったことをまた思い出すのです。命は大切。知っているものは別れていってしまう。命は何ですか。それをまた考えたのです。そんな思いのうちに今日の有罪書に呼び出した。神はあなたが生き送られると全てを生き、死の表は新たにされる。あなたによって全てまた生き返ります。生きる命を与えてください。生きる息吹を与えてください。そのように読んだのです。神様は息を送ってください。霊の息を命を働かせる力を送ってください。あなたは全てのものを作られた。見えるもの、見えないもの、全てのものはつながりに生きていると思います。自分が生きている、その生きているはつながりだ。私たち生きている、空気を吸っているんだなと思います。そうしたらあいつも空気を吸っている、物も全部空気を吸っている、全てつながって生きているんだなと思います。空気を作られた方がいる。そしてこの空気によって生きる者がいる。つながりによって生きている。全てのもの、一つ一つが息をしている。自分が生きるため、自分が生きる、それはつながりの始まりです。自分が生きる、相手も生きる、つながりの始めです。生きていることを知ったときに、つながりによって生きているんだな、それを知ります。そして神様、息を送ってください。頼みます。私たちを全てのものを生きるものとしてください。自分が息をする、人が息をするつながりによって生きている、そのつながりに感謝します。そしてあなたによって生きる、今生きているんだということを知ることができますように、あなたによってつながりによって生きていることを知る。そしてその時が出発です。生きている、感謝して生きている、その生きている力を与えられた。そして人が見える、自然が見える。そして生きることの感謝する。それがつながりが、そのが出発だ。そのように思います。神様、息を送ってください。パウロは言います。ガリレアの人たち、あなた方にそのあなた方の思いは何ですか。あなた方のその考えはどこから来たのですか。誰からその教えを受けたのですか。言います。私たちはイエスという人がキリストだということを宣言している。そしてキリストだと宣言したそのものは十字架を背負って私たちの前を歩かれた。そしてゴルゴタで十字架の上に作られて殺された、死んでしまった。私たちは神様の力と思って信じていたものが人の力によって十字架につけて死んでしまった。そのことをもうがっかりした。何もなくなってしまう。でも私たちはそれを知識によって信じなくて霊によって信じます。霊によって
その方、イエス様のその十字架を知ります。イエス様のその愛を知ります。イエス様は毎日神様を語られました。神様の技を示されました。そのイエス様に救いを求めていた。そのイエス様が死んでしまった、十字架にかけられて死んでしまった。それは神様の思いだということを今私たちは信じています。イエス様はキリストだということを信じています。そしてキリストと言われたイエス様が十字架にかけられて死んでいってしまう。それが神様の愛だということを信じています。その神様の出来事を私たちは信じている。霊によって信じている。そしてパウロは言います。その霊はあなた方立法を守ったから霊が与えられたんですか。いや、そうではない。私たちの目の前で起こったその出来事に神様の愛を信じる、その力をもらったその霊によって信じているんです。神様によって神様の出来事を信じることができた。霊によって信じることができた。でもあなたたちは今神様からもらったその出来事の思いを人の力によって、肉によって、知識によって伝えようとしているんですが、パウロはそのように言います。まずあなた方はその知識をやめなさい。そしてその出来事の中に、そのイエス様の心の中に神様の恩知の神様の恩知の御心のうちに入ってきなさい。その出来事の中に入ってきなさい。その時にその出来事が分かります。その神様の出来事が、その神様の出来事の中に入っている。そしてその道は歩むことが信仰です。そのように思います。信仰の始まり、神の愛の始まり、神の愛が自分の中に起こったその愛の始まり、それを行うことが信仰、それを愛の行い、信仰の始まり、それを見なさい。そのように言われています。今の私たちの信仰生活は何ですか。その神の道を歩いていますか。それをもう一度思いたいのです。イエス様が言われました。友達が来て助けてくれるという。でも今は真夜中です。寝ています。戸を閉めています。そして子供も寝ている。妻も寝ている。だから今起き上がって子供たちを起こすことになる。妻を起こすことになるよ。そんなことできません。それほど大切なんですか。イエス様は言われます。友達だからやってくると思ってはいけません。そのあなたが本当に大切なこと、本当に必要なもの、今なくてはならないものを必要に頼めば、その人はしょうがないなと言ってあなたに必要なものを与えてくるでしょう。だから言います。本当に大切なものを本当に求めなさい。友達だからと言ってもらえるのではありません。本当に命のために必要だから、人を助けるために必要だから、それを必要に求めなさい。その時に与えられる。そのように言います。そうして言われます。求めなさい。そうすれば与えられる。探しなさい。そうすれば見つかる。門を叩けなさい。そうすれば開かれる。だから言います。頼みます。求めなさい。頼みなさい。本当にこれが必要なんだ。命のために必要なんだ。人の命のために必要なんだ。これがなければ人は生きることができない。だからこれを与えてください。必要に頼みなさい。必要に何度も頼みなさい。頼みなさい。疲れるまで頼みなさい。その時に神様は必ず与えてくださる。なぜなら神様の愛は、命を助ける愛は神様の大切にするものだからです。私たちは頼む、願う、何のためですか。それはそのものによって命が与えられ、命が生きるからです。そのことによってその愛が生まれるからです。それを求めなさい。必死に求めなさい。言います。そして神様は言われます。天の地は求める者に聖霊を与えてくださる。聖霊を与えてくださる。聖霊によって願いなさい。聖霊によって語りなさい。聖霊によって行いなさい。その時にその聖霊によって求めるものが与えられる。その人に与えられる。そんなつながりの中で生きる。命を一緒に生きる。そんな思いのうち今日も喜んで人のために働きたい。喜んで人のために求めたい。喜んで人のために語っていきたいと思います。
神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。この水とご同士の神秘によって人をなられた方の神聖に預かることができますように。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるぶどう酒はあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。神よ、私の手の中で罪から清めてください。皆さん、この捧げ物を全能の神である父が受け入れてくださるように祈りましょう。神よ、この供え物を聖霊によって尊いものにしてください。心からの奉献を受け入れ、子孫結ばれる私たちを永遠の供え物としてくださいますように、私たちの主イエスキリストによってアーメン。主は皆さんと共にまた司祭と共に心を込めて神を仰ぎ、賛美と感謝を捧げましょう。聖なる父、全能永遠の神、主キリストによって心からあなたをたたえ感謝を捧げます。キリストの死を思うとき、愛は深められ、復活の信仰は私たちを支え、死の来年の約束は私たちを希望で満たします。あなたをたたえるすべての天使、聖人と共に声を合わせ、賛美の歌を歌います。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主、主の栄光は天地に満ち、天の糸高きところにホザンナ、褒むべきかな、主の名によって来たるもの、天の糸高きところにホザンナ。誠に尊く、すべての聖々の源なる父よ、今、聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエス・キリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。皆、これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに
同じように杯を取り、感謝を捧げ、弟子に与えて仰せになりました。皆、これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯。あなた方と多くの人のために流されて、罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の死を思い、復活をたたえよう。主が来られるまで。私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こし、私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教タルチシオ菊池勲を、すべての教芸者をはじめ全教会を愛の完成に導いてください。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹とすべての死を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。なお私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人と共に永遠の命に預からせてください。御子イエス・キリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父であるあなたにすべての誉れと栄光は世々に至るまで。アーメン。主の死を守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、現代に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は限りなくあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和をあなた方に残し、
私の平和をあなた方に与える。私たちの罪ではなく、教会の信仰会に、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、また司祭と共に、互いに平和な挨拶を交わしましょう。主の平和。主の平和。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らを憐れみたまえ。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らを憐れみたまえ。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らに平安を与えたまえ。神の子羊と食卓に招かれた者は幸い。主よ、あなたは神の子キリスト、永遠の命の糧、あなたを置いて誰のところに行きましょう。イエス様、あなたの命をいただきます。キリストの恩からだ。キリストの恩からだ。父と子と聖霊の祝福が豊かにありますように。アーメン。ありがとうございます。愛の書、真の霊が来られるとき、あなた方をすべての真理に導いてくださる。
祈りましょう。神を命の糧に養われ、感謝の祈りを捧げます。キリストに結ばれた人が聖霊に導かれ、正しい道を歩み続けることができますように、私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。主は皆さんと共に、また司祭と共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上にありますように。アーメン。感謝の作業を終わります。行きましょう。主の平和のうちに神に感謝。